今回ご紹介するレシピはしっとり濃厚本格ガトーショコラの作り方です。チョコレートの濃厚さとしっとりした食感を実現させた本格的なガトーショコラになりますので、ぜひ作ってみてください。はい、ではまず、型の準備からしていきます。クッキングシートの上に型を乗せて、クッキングシートを一度折り返したところで、カットしましょう。はい、では、カットしたクッキングシートをしっかり折り目をつけて、型をですね端に乗せまして、ボールペンで、なぞっていきます。はい、このように、丸くボールペンで、線をつけましたら、こちらをハサミで、切っていきましょう。切りますと、2枚、底の部分が出来上がるので、1枚は、次ケーキ作る時にでも使っていただければと思います。使うのは1枚になります。そして、余った部分で、今度は、型の側面の方を、作っていきます。はい、で余分なところをカットして、2つ折りにします。そして、2つ折りにした折り目のところを、カットしていきますと、型の側面に、セットする部分が出来上がります。はい、では側面の方はこちら2枚使います。で型に、2枚、このようにセットしましたら、先ほどの、底の丸い部分を上からセットします。こちらで、型の準備ができました。はい、続いてオーブンをですね、180度、35分で、セットします。はい、ではここからガトーショコラの生地を作っていきます。ボウルに、無塩バターまず 100g 薄く切ったものを、乗せていきます。続いて、こちらがロッテガーナブラックチョコレートですね。こちら 150g を、適当な大きさでいいのでこう、手で割って、ボウルに入れていきましょう。続いて、高梨純生クリーム 35%50g を入れます。はい、そして、蜂蜜大さじ1ですね。こちらもボウルに入れていきましょう。蜂蜜を入れることで生地にしっとり感が出るのでおすすめです。はい、湯煎にボウルを乗せます。続いて、薄力粉 30g と、ココアパウダー 20g を、測っていきます。私が使っている、ココアパウダー、こちらオーガニックのココアパウダーなんですが、市販で売っている森永、純ココアパウダーでも問題ございませんので、そちらを使ってください。続いて、きび砂糖を、50g 測り、20g と 30g に分けておきます。でこちらもグラニュー糖を使っても全く問題ございません。はい、では、別のボウルを2つ用意して、卵2個分ですね、卵黄と卵白に分けていきましょう。卵白のボウルですね、こちらで、メレンゲを作っていきます。でハンドミキサーがあるととても便利なので
ハンドミキサーを使うことをお勧めします。で、まずハンドミキサーで白っぽくなるまで、泡立てていきます。でそうしましたら、先ほど測ったきび砂糖 30g ですね、こちらを3回に分けて、入れていきます。で砂糖を、3回に分けて入れる理由としては、少しずつですね砂糖を入れることできめの細かい安定したメレンゲになります。はい、残り全部の砂糖を入れていきましょう。はい、角が立つぐらいの、しっかりしたきめの細かいメレンゲが出来上がりました。でこちらをひとまず冷蔵庫に入れておきましょう。はい、では続いて、卵黄に、きび砂糖 20g を入れて、白っぽくなるまでハンドミキサーで混ぜていきましょう。で注意点としては、卵黄と砂糖をそのまま、放置してしまいますと、卵黄がちょっと分離をしてしまうので、砂糖を入れたらすぐ、混ぜるようにしてください。このくらいの白さになれば、大丈夫です。はい、はじめに湯煎にのせてたチョコレートのボールですね、こちらを、ホイッパーで、混ぜていきます。はい、きれいに、混ざりました。で、このチョコレートをですね、先ほど白っぽく立てた卵黄のボウルに、2分の1ずつ入れて、混ぜていきます。はい、ではしっかり混ざりましたら、バニラエッセンスですね、こちらを4滴入れます。でこちらグランマリニエですね、こちら大さじ2入れます。でグランマリニエのご用意がない方はブランデーでも代用できますので、はい、ブランデーを入れてください。では、初めに測っておいた薄力粉と、ココアパウダーですね、こちらをふるいにかけていきます。で私は製菓用のふるいはですねあまり使わず、ステンレス製のですね水切りのざるでいつもふるい用として使っています。周りに飛び散らなくてすごく便利なのでこちらおすすめです。はい、ではホイッパーで、粉っぽさがなくなるまで、混ぜていきます。はい、で生地にですね、ツヤが出る状態、このくらい混ぜていただければ、大丈夫です。はい、では、冷蔵庫から、メレンゲをですね取り出して、でこちらをまずハンドミキサーで軽く、ほぐしてください。で、メレンゲを3回に分けて、生地に入れて混ぜていきます。で混ぜ方はこちらホイッパーで、軽くですねこう空気を入れるように、混ぜていってください。でまだメレンゲの白っぽさが残っている状態で2回目のですねメレンゲを入れて、混ぜていってください。はい、で最後残りのメレンゲを入れましたらゴムベラで、さっくり混ぜるようにしてください。はい、で最後はですね、メレンゲの白っぽさがですねなくなるまで、混ぜていきます。
では混ざりましたら生地を型に流していきます。はい、でここでポイントなんですが、安定した焼き上がりにするために最後に入れた生地が中心に固まらないようにゴムベラでのの字を書くように、こちらの生地をならしていきます。はい、ではオーブンで、焼いていきましょう。オーブンの温度180度、焼き上がり時間は35分から40分になります。でこちら、焼き上がりましたら一度竹串で中心を刺してみて、で竹串にですね、生地がついてこなければ、中までしっかり焼けていますので完成になります。そうしましたらこちらを常温で、粗熱を取っていきます。で、その後冷蔵庫で一晩、冷やします。はい、でこちらが冷蔵庫で一晩冷やしたガトーショコラです。でこちら外す前に、一度型ごと湯煎で、温めてください。そうしますと外れやすくなります。で、バットを用意してひっくり返して型から外します。で、底のですね紙を剥がしていきます。で、剥がしましたらもう一度、もう一枚のバットを用意してひっくり返します。で、側面のですね、紙を剥がしていきます。仕上げに、粉糖を振れば、出来上がりです。このように、リボンをつけるとですねバレンタインや、贈り物用におすすめです。こちらのガトーショコラはチョコレートの濃厚さが感じられる生チョコケーキのようなガトーショコラです。リッチな味わいを楽しめると思うので、ぜひご自宅で作ってみてください。